アーズ司令、機関室から報告が入りました。エンジンの修理完了まであと3時間だそうです。外から見た時にはそれほど大きなダメージは負っていないように見えたんだが、このエルシオールはロストテクノロジーで建造された船ですから、何かと手間がかかるんです。もちろんエンジンの整備も。クロノクエイク以前に作られた船か。貴重品には違いないんだろうが、不便な代物だな。ま、この船がそこらの軍艦よりも優れた性能を備えていることは認める。火力の不足を補うため、我らが月の精度は5機の紋章機をお与えになられたんです。はい、この船の乗組員のほとんどが白き月でシャトヤン様にお仕えしていたものです。月の巫女という名前をご存知ですか？乗組員がみんな月の巫女、非戦闘員がこの船を動かしてるってのか。非常時でしたし、それにロストテクノロジーを取り扱うには専門の知識と経験が必要不可欠ですから。ですがご安心ください、月の聖母シャトヤン様は私たちに対しておっしゃいました。司令官の命令はシャトヤン様ご自身の命令だと思うようにと。ですからマイアス司令、私たちはどんなことがあろうとあなたに従います。了解しました、マイアス司令。これからもよろしくお願いします。お、二人とも揃っておるな。タクト、レッサー、お前たちに話がある。シバ王子にお前たちをご紹介しておかねばな。謁見の間でお会いになられるそうじゃ。ついてこい。つべこべ言わずにさっさと来い。もうじき芝王子がお見えになられる。じゃが前に話した通り、今は少々気が立っておられるゆえ、物言いには注意しろ。そういう態度をするなって言ってるんだ。まったく、お前ってやつは。お待たせいたしました、シバ王子のおなりでございます。そなたが森林の司令官か。マイヤーズという名だそうだな。なんだ、お前だったのか。てっきり隣の男かと思ったが。そうか、まあよい。ではマイヤーズ、早速だがお前に命じる。直ちにこのエルシオールを転身させ、本性まで引き返せ。二度も言わせるな。直ちに転身し、本性にいる臣民たちを救うのだ。王子、どうかしばらく、今しばらくのご辛抱。間もなくこちらに援軍が合流いたしましょう。反抗はそれからでも遅くはございません。そんな言葉は聞き飽きた。お前はそれでも無人かルフト。皇族の中では私のみが生き残ったと聞く。かかる気球存亡の時にこの芝が臣民とシャトヤン様を救わずしてどうする。
こうしている間にも、逆賊エオニア目によって罪なき者たちが苦しんでいるのであろう。なのに私だけが背を向けることなどできぬ。お気持ちは重々お察しいたします。しかしながらエルシオールのみでは。せめて援軍が到着するまでお待ちくだされ。では死はここにありと触れて回るがよい。その声が届けば勇猛なる広告軍が我が元にすぐさま駆けつけるであろうに。逃げるだと？この腰抜け目が。まさか私をたばかると承知せんぞ。これ予算か、タクト。王子はまだ10歳なんじゃぞ。事実なのか、クーデターはそこまで深刻に。だったらなおさらだ。チャトヤン様だけでもお助けせねば。今すぐ引き返せ。チャトヤン様は私を引き取って白き月で養ってくださった、いわば育ての親。その恩を今こそお返しするのだ。それは。伸びることの方が大切なのだ。マイヤーズ司令、そなたを信じよう。先ほどの命令は取り消し、改めて命ずる。エルシオールとエンジェル隊を率いてこの芝の身を守り、ローム聖景まで送り届けよ。うん、頼んだぞ。少し疲れた。下がってよいぞ。はっ。では失礼いたします。タクト、エスタ、退出するぞ。俺からしたら、その場で文字通り打ち首にならなかったのが不思議なくらいだ。背筋が凍ったぜ。いや、立派だったぞ、タクト。なかなかあそこまで言えるものではない。さすがはわしの見込んだ男じゃ。お前を司令官にしたのはやはり正解だった。子供の頃
ほど、その通りじゃな。わしは無意識のうちに王子を幼子扱いしていたようじゃな。任務に私情を挟むまいと思ってはいるが、芝王子を見ていると故郷にいる孫のことをつい思い出してしまっての。とはいえ今はこの混乱じゃからな、無事でいるかもわからんが。ああすまん、余計な話をしてしまったな。年を取るとこれだから困る。うん、そうじゃな。おあつらえ向きに僕最近の映像があるぞ。わしらが脱出した後、青函ネットで放送されたエオニアの演説じゃ。エオニアの演説ですか。想像するだにつまらない代物みたいですね。まあそう言うな。そうじゃな、エンジェル隊も呼んでブリッジで見ることにしようか。よし、これでデータのセットはできた。いつでも再生できるぞ。お待たせしました。ミルフィーユ桜庭以下5名参りました。私たちエンジェル隊に何かご用ですの？問題ありません。なんでもいいけど手短にね。私たちだって暇じゃないんだから。まあまあランファ、それでこれから何が始まるんだい？例のエオニアの演説じゃよ。君たちエンジェル隊にも見てもらいたくてな。では全員揃ったようだから始めるか。わかりました。オペレーター、映像を再生してくれ。了解、メインスクリーンに出します。愛すべき広告の新民たちよ、私はエオニアトランスバール、トランスバール広告第14代皇后である。私は非道なる全王ジェラールと腐敗しきった貴族諸侯に鉄槌を下し、正当なる地に基づく王の座を回復させた。彼ら一部の特権階級は白き月の恩恵であるロストテクノロジーを独占し続けてきた。これを不当と呼ばずに何と呼ぶ。だがその滞在には裁きが下され、諸君を苦しめてきた不当なる権力は倒れ、王国に正しき秩序がもたらされた。諸君の前にさらなる繁栄が約束されている。ただしそれには広告が、我々が一丸とならねばならない。この宇宙に白き月の恩恵にも勝る未知のロストテクノロジーが今なお眠っている。これこそがさらなる富と栄華をもたらす力だ。月の聖母シャトヤーンもロストテクノロジーの探索に賛同し、私の即位を祝福してくれた。私に諸君の力を貸してほしい。今まで同じ広告内にありながらバラバラであった制度や文化を一つにし、新たな目的に向かって結束を固めるのだ。混乱に乗じて狼藉を働いている一部の者たちに今ならば寛大な処置を考える。直ちに我が元へ基準せよ。あるべき姿に統一され正しき広告、正統トランスバール広告の一員として私と共に星の彼方の栄光をつかもうではないか。正統トランスバール広告、これがエオニア。
混乱に乗じて狼藉をだと。クーデターを起こした張本人のくせに、盗っ人武田シートはこのことだ。タクト、お前はどう思ったかの？意見を聞かせてくれ。その根拠は？よろしい。合格点を与えられる回答じゃ。意外と人を見る目があるじゃないか、司令官殿。すごいんですね、タクトさん。私そんなこと全然気づきませんでした。あんたね、これぐらいは気づいて当然でしょ。もちろん私は最初からエオニアの言うことなんて信じてなかったけど。顔はともかくとして、その意見には同感だな。未知のロストテクノロジーとやらも怪しいもんだ。あるかどうかもわからない。そんな不確かなものは当てになるはずがない。エオニア本人には確信があるのかもしれない。少なくともあの無人艦隊は明らかに広告の外からもたらされたものじゃからな。奴の言葉を借りれば、広告が一丸となって探さなきゃならないほど稀な存在ってことさ。気の長い話だね。当たらずとも遠からずじゃろうな。おそらくエオニアに一番不足しているのは人材じゃ。5年前エオニアが辺境に流された時、奴に従ったのはほんのわずかな側近のみ。残っていた近しい者も全て処分を受ける。ましてや芝王子をエオニアのところへ連れ戻したら最高の手土産になるだろうし。それだけは何としても避けねばならん。広告軍が集結しつつあるローム政権まで無事に芝王子をお送りせねば。最短ルートで構成艦候補を繰り返したとしても2週間は必要だな。もちろん何の妨害もないと仮定してだが。もちろんだ。航路の検討と同時に索敵も進めておく。大変な旅になりそうですね。今頃何言ってんのよ。白き月を出てからこっち大変じゃなかったことなんかあった？タクト、ちょっと耳を貸せ。どうじゃな、エンジェル隊の子たちは個性派ぞろいの粒ぞろいじゃろ。なんじゃ、煮え切らんやつじゃの。エンジェル隊をうまく使いこなせるかどうかは司令官であるお前にかかっておるんじゃぞ。
その先もエオニア軍の捜査網を突破するため戦う必要が出てくるじゃろう。それにはどうしてもエンジェル隊の力がいる。ところがその紋章機がくせ者でな。紋章機の性能はパイロットであるエンジェル隊の精神状態に左右されるんじゃよ。さよ、エンジェル隊が戦いに集中できなければ紋章機も満足な性能を発揮でき、そこでお前の腕の見せ所というわけじゃ。あの子たちが支障なく作戦行動を取れるよう精神的な支えとなってやってくれ。そう難しく考えることはない。要は相手から嫌われずに仲良く付き合っていけということじゃ。その息じゃ。しっかり頼んだぞ。おお、そうじゃ、エルシオールの修理じゃが、まだしばらく時間がかかるらしい。それまでは館内を見物して回るなり、ゆっくりしていて構わんぞ。うん、何かあったら連絡を入れよう。わしはレスターと共にエオニア軍の監視と脱出経路の検討を進めておく。